楽上ちゃんの歌謡曲電力でナイト、今日はですね紹介させていただくのは掛川で活動されていますシンガーソングライタータークさんという方ですね、うん、はい、アルファベットで TARK、うん、で、はい、タークと読まれる、うん、方の天浜線という歌です、掛川市の梅一林さんからのメッセージを紹介させていただきます。宝楽さん、上ちゃん、こんばんは。いつも楽しく聞かせていただいております。ご当地ソングコーナーでぜひ紹介していただきたい地元の歌手がいます。うん、シンガーソングライターのタークさんです。掛川の街を愛し、オリジナルソング、ご当地ソングなどを歌っております。地元のイベントなどにも出演しますが、金曜日の夜になると掛川駅の連絡通路で歌っていて、曲も面白く、私は密かなファンになっています。ぜひ彼の歌、天浜線をかけてください、といただきました。私あれ、その方見たよ。本当ですか？掛川、うん。飲んでね、はい、ちょうどあのホテルへ行くとき、はい、ね、なんつんだ、あの、電車の下、はい、新幹線の下を、はい、通ったらね、はい、弾いてた、多分そのさっき写真見せてもらったけどその方で、はい、じゃあ金曜日の夜だったんですかね。いや金曜日の夜になると一応、ね、必ずいるとは、ね、はい、間違いメッセージにありますね。一応だったと思う、はい、そうなんですか、はい、すごい何かの変ですね。タークさん、はい、さんは北海道生まれで、掛川在住のシンガーソングライターです、うん、梅一林さんのメッセージもありましたようにほぼ毎週金曜日の夜8時ぐらいから、掛川駅連絡通路、ほのぼのパスでストリートライブをやっているそうです。うん、あそこ綺麗だしね。そうですね、うん。そしてタイトルの天浜線はご存知のように、東海道本線の掛川駅から愛知県の新所原駅を結ぶ天竜浜名湖鉄道の路線のことです。うん、昭和62年までは国鉄二俣駅、二俣線でした、はい、昭和15年に浜名湖の海岸線を走る東海道本線が戦争で敵の攻撃を受け破壊された時の迂回路として開通したという歴史があるそうです、そうなんだ、はい、うん、今は地元の人たちはもちろん沿線の観光地を訪れる人たちの足として活躍するこの天浜線を応援しようと作られたのがこの天浜線ということです。なるほど、はい、のどかな風景などもあったりそうで、うん、実は僕大好きな畑元博さんという歌手がいるんですけど、はい、うんうん、この方の虹が消えた日っていう曲のミュージックビデオがこの天浜線で撮影されていて、ぜひこちらもまあおすすめというか聴いてほしい曲なんですけれ ど、はい、今回ですね、梅一林さんからリクエストいただいてもう一方、はい、ラジオネームきらめきさんからもリクエストいただいたこの天浜線、うん、ぜひ聴いていただきたいと思います。それではお聴きください、どうぞ。この電車はどこまで行くの、地元の人さえわからない、森町まではわかるけどそこから先がわからない、掛川駅から西に向かって45線沿いを走ります、行く先二股新所原、覚えてください、天浜線、掛川を出て6個目の駅は木造無人宿舎原野屋駅、ウォーターボーイズ2の姫野駅、待合室に姫野の看板、ウォーターボーイズ2ロケ地なのに田舎臭いのはなぜですか、原屋じゃないです、原の屋、覚えてください、天浜線、掛川を出て7個目の駅は乗降1日80原田駅、かもそう行くなら原田駅、
近所に僕が住んでます。山の奥には奈良ここの里、しばちゃんちのジャージ牛乳おいしいよ。新東名森掛川インター最寄りです。使ってください、天浜線。昔の電車は今どこにあるの、マニアの人さえわからない。二俣線から天浜線、昭和62年の春でした。古い車両はミャンマーで、ヤンゴン環状線を走ります。おかげさまで開業28周年、愛してください天浜線。掛川駅から32キロ登録有形文化財宮口駅、駅舎の中には浜松88、新玉の湯まで徒歩30分。ノスタルジックな風景眺めて、今日もガタゴト電車は走ります。貸切電車もお得です、使ってください、天浜線。負けたくないのは煙鉄線、昔の名前で二俣線、西島三重子は池上線、野口五郎は私鉄沿線。使ってください、天浜線。いかがでしたでしょうか。いいね。そうですね。いいねこれ、はい。しっとりしててなんか。はい、最初は真面目な歌で、ね、イントロで始まって聞いていくと、はい、ところどころで本当にクスッと笑ってしまうところ、ね。まさかタークさんの最寄り駅が原田駅ということで、ね、うん、駅の近く、ね、家が分かっちゃう。なんか最後の方になってカモン達夫風の何とも言えないおかしさがありますね。どうしてゴロが出てきたり思います。そうそうそう。はい、ということで今日はタークさんの天浜線をご紹介させていただきました。はい、この曲を紹介していただいた掛川市の梅一林さんと、このコーナーにリクエストいただいた藤枝のシャオリンさんには僕のオリジナルグッズ3点セットを差し上げます。 AM も FM も SBS ラジオです。